レバーなんですがポッキリと折れてますね。こんな感じで折れてますね。アルマイトがかかってたり異物、いろんなものがあるとできないので、ここをちょっと磨いてから溶接にかかってみたいと思います。この中にバネがありますんでね、早めにちょっとこちらだけでも冷やしておかないとバネがなまってまいります。